では早速なんですが、はい、この宅建試験を受けようと思った理由、はい、きっかけを教えてください。転職活動を1年前にしまして、不動産業界に転職しようというのを決めておりまして、まず転職するにあたってその業界を知ろうというところで宅建の勉強を始めました。実際に勉強しようと思っていろんな勉強方法あるじゃないですか、はい、通学するとか、はい、通信教育を受ける、はい、でさらには独学とあるんですけども、はい、なぜ通信講座通信教育を選んだんですか。独学というのはちょっと私自身今までこう勉強を一生懸命こうやってきてなくて、勉強の仕方がわからないっていうので独学はちょっと選択肢から外れちゃったんですけど、はい、仕事をしながらやっていくってなると、まあ、一番その効率的なのが通信教育だったので通信教育を選びました。通信教育を選びました。でその中でもフォーサイトを選んだ理由って何ですか。やっぱりテキストがこう分かりやすかったりだとか、あとは動画がすごく見やすかったりとか、はい、なんとか自分でもやっていけそうだなと思えたのがフォーサイトだったので、はい、フォーサイトを選びました、はい、まずテキストの感想を教えてください。初心者でも分かりやすいように作られていたので、はい、すごく見やすかったです、はい、そうですか。問題集はどうですか。分野ごとにいろいろなその過去問から、はい、ピックアップしていろんな問題がこう出てきて横にその答えが載っているので、はい、すごくその見やすかったです、はい、講師だったり、はい、講義内容の印象を教えてください。テキストを見ながらこうゆっくり話していただいているのですごくこう頭に入ってきやすかったです。受講生専用の e ラーニングシステムマナブンがあったんですけども、はい、そのマナブンのメニューでよく使ったメニューって何がありますか。はい、相撲 の、 はい、ゲーム感覚で、はい、できるやつ確認テストですね。確認です、はい、それもすごく利用しておりました、すごくゲーム感覚でできて楽しかったです、はい、確認テストって時間が短く設定してあって、はい、覚えてますかね。時間がだんだんなくなっていくとか焦ったりしませんでした、はい、焦ったりしました短い時間の中で、はい、解かないといけないっていうのはその本番の試験も同じことなのでそのゲーム感覚でできてたことがすごく本番に来たかなという感じがありました、はい、学習時間的には振り返ってみて何時間ぐらいですか。時間的には450から500時間ぐらいかなと、ざっと。はい、勉強を始めた当初と直前期、はい、どんな感じの時間割合といいますか。2時間半前ぐらいに起きるんですけど、最初の1時間を勉強に当てて、はい、であとはその仕事が終わってからの1時間を宅建の勉強時間に当てるっていうのを1年間継続しておりました。なので1日2時間ぐらい。直前期は休みの日はもう4時間とか、はい、やっておりました。苦労したエピソードとかですね、はい、そのエピソードを乗り越えるために頑張った工夫などはありますか。権利関係とか難しかったりとかして、はい、ちょっとこう挫折しそうな場面があるんですけど、はい、やっぱりこう一度その宅建の勉強するっていうのを決めたからには最後までやろうっていうので、それが自分にできたんだっていうので、うん、今すごく自信にもなっているので、やっぱりやってよかったなと。この宅建という資格をこの世に生かしたいなであるとか、あるいは宅建の資格の学習を通してですね、その学習経験をこう生かしたいなというような目標ありますか。宅建を取得したからにはなんですが、やっぱり転職をして宅建を生かせる、はい、仕事でこう活用していきたいなというふうに思っております。重要事項の説明とかっていうのも、はい、やっぱり宅建がないと説明もできないっていうので、うん、はい、そこに使えたらなというふうに思います。そうですね、受験生の皆様、勉強すごく大変かと思いますが、私も今までその勉強をやってこなくて勉強のやり方とかっていうのが分からなかったんですが、フォーサイトには分かりやすいコンテンツがたくさんあります。勉強を続ければ本当に誰でも合格できると私は思っておりますので、しんどいこともあるかと思いますが一生懸命頑張ってください。